PC のキーボードが汚いからって液体スプレーを直接吹きかけてない。それ、一瞬で PC を分鎮化させるリスクがあるよ。キーの隙間から液体が内部の基板に染み込むと、ショートして完全に故障しちゃうんだ。掃除するなら、電源を切ってから除菌シートを固く絞って拭くか、綿棒に少しだけアルコールをつけて優しくこするのが正解。毎日触る場所だからこそ、正しいケアで寿命を伸ばそう。君のキーボード、こうほこり溜まってない？コメントで教えて。